どうも、おはようございます。速稼塾の久保です。まあ、おはようございますというよりね、こんばんはですね。はい、本日は12月5日でございます。21時から今日のズーム対談、速稼塾のズーム対談は、生活保護についてのテーマでございます。私は常々ですね、生活保護っていうものの制度を根底から変えないといけないかなって思ってるんですけども、まあ、その筆頭がですね、生活保護の支給額を37万にするっていうのはどうかということなんですよ。で、この37万点は、ここではね、ちょっと割愛しますけども、まあ、様々な計算の上に成り立っていて、これでもまだ足りないと思ってるんですよ。例えば皆さんね、日本人の平均年収、まあ、最近では中央値で語られることが多いんですけども、平均年収はだいたい420万とされてるんですよね。中央値は確か360万だと思いますけども、このね、平均年収420万は、生活保護37万にしたとて、いかないんですよ。まあ、つまり、平均年収420万だろうと、それから中央値360万だろうと、私たち日本人は働いていながら、まともな生活すらできない。そんなレベルなわけですよね。その中で、生活保護の方が低い所得で本当にいいんだろうかと思うわけなんですよ。まあ、ここについては、また長い話になりますので、割愛させていただきますけども、例えばね、今、生活保護で暮らしてらっしゃる方が、10万前後、もしくは15万前後だとしましょう。この方たちが余力を持ってお金を使えるようにね、あとプラス10万、プラス20万支給されたとしたらどうでしょうかね。多分、近くの飲食店で外食もするでしょうし、今まで我慢して買えなかった服も買い替えると思いますし、何がしかのね、利用をしてくださると思うんですよ。そうすることによって、今不況にあえいでる中小企業や零細事業者さんが、新しい売り上げっていうのを作るんじゃないかなと思います。で、そうすることによって、零細事業者さんや中小企業が潤っていって、結果、大企業の商品を買えるようになる。この考え方を私はトリクルアップと思ってるんですよ。で、アベノミクスの中では、トリクルダウンという考え方がね、推奨されて実行されました。しかし、結局トリクルダウンは起きなかったんですよね。というのが、トリクルダウンっていうのは、まずは大企業に大きなお金を投入する、もしくは減税をすることによって、余力のできた大企業が、下請けや孫請けに、たくさんの仕事を有益なポジションで回すんではないか、というふうに考えられていたんですけども、蓋を開けてみたらね、大企業の内部留保が、がっぽりと溜まっただけで、何もいいことはなかったと。つまりトリクルダウンは起きずに、一番上の器がでかくなっただけというね、下には全くこぼれなかったってことなんですよ。そして、こぼれなかったその内部留保ってのは、株式を買ったり、証券や債券を買ったり、不動産を買ったりと、そういうふうなバーチャルな空間でぐるぐる回るだけで、結局日経平均がどれだけ高くなろうと、そもそも株を買えないほとんどの方っていうのは、いくら株価が上がっても関係ねえよって話だったんですよね。まあそういうふうな形を見るに、トリクルダウンではなくてトリクルアップはどうかなというところもあって、新生活保護37万というね、草案ができたわけなんですよ。で、これにつきましてはシリーズにして、だいぶね、私の方も動画投稿をこの5年ぐらい、新生活保護に関しましてはさせていただいて、まあ反対意見も多かった。そして賛成もかなりいただきました。その中で、まあ賛成される方っていうのはね、まあ自分が当事者として、今の生活保護費じゃやっていけないから、そのぐらい欲しいよね。少なくとも20万とか30万は見えて欲しいよね。で、現実は値下がりしてるわけですよ。だから値下がりは、ちょっとこの世の中ね、やめてほしいっていうところもあって、いきなり37万じゃなくてもね、少しずつ上げていくってこともできますし、マックスが37万で、生活保護を受け取る方が、自分で37万が多いと思ったらね、まあ、25万にしてみたりとか、20万にするっていう調節もできるわけですから、あまりね、反感を買うようなことではないのかなと思いましたけども、ただ、生活保護が37万だと、こちらね、一生懸命働いていて、月給が20万、30万の人がバカらしくなってくるみたいな方もいらっしゃるんですよ。で、私はね、そういう方に思うんですけども、バカらしいと思うんだったら働くのをやめて、生活保護37万を受け取ったらどうかということなんですよ。つまりは、低賃金労働者にも選択の幅が広がったわけですから、そんなに嫉妬する話じゃないのかなと思ってたんですけどもね、なぜか、誰かが自分よりも大きなお金を受け取るのに、かなりね、苛立ちを感じる方がいるみたいで、うん、でも、どっかの誰かが、給料が増えても、所得が増えても、なんか、あなたにはそんなに関係ないでしょうと思ったりとか、もっと言うとね、
誰かが豊かになるってことは、そのおこぼれがもらえるわけだから、巡り巡っていいんじゃないかなという気はするんですけどね。はい。まあ私の一人語りはこの辺にいたしましてね、21時になりますので、今日の対談相手となる、義乳特選隊赤のやつさんをちょっとね、ご案内したいと思います。本日はですね、私、速稼塾の久保が、アテンドしながら、主にはこの赤のやつさんに、いろいろとね、生活保護の実態を喋っていただくということになります。義乳特選隊赤のやつさんは、生活保護を受給されているという話で、今日は来ていただいたんですけども、その辺も詳しく聞いてみようかと思います。はい。それでは、赤のやつさん、準備はよろしいでしょうか？なんか聞こえてきませんね。マイクのミュートをしていただいてよろしいですか？はい。聞こえてますか？はい。聞こえております。はい。すいません。はい。改めまして、よろしくお願いします。本日ありがとうございます。よろしくお願いします。赤のやつと申します。はい。では、赤のやつさんをご存じない方もいらっしゃると思いますので、まずね、赤のやつさんに自己紹介をお願いしたいと思います。まあ、お名前とかね、お住まいですとか趣味をざっくりとよろしくお願いします。はい。義乳特選隊赤のやつと申します。赤のやつとお呼びください。ですね、住まいはですね、関東に住んでおります。それでですね、趣味はですね、今、YouTube を見ることなんですけど、まあ、少し前までは、ちょっと一人カラオケっていうのもやってたんですけども、ちょっとコロナで、カラオケ店がですね、軒並み、営業自粛した時から、ちょっとやってないって感じでですね、今、もっぱら YouTube を見ています。はい。という感じですかね。はい。ありがとうございます。またね、はい、趣味の辺は、ちょっと時間がありましたら、さらに深く掘っていきたいと思いますけども、はい。今日はこの私のね、ズーム対談にご参加いただきまして、ありがとうございます。はい。で、私はですね、ありがとうございます。どうもどうも。失礼しました。私はですね、間接的に、赤のやつさんを数年前から存じておったわけなんですけども、うん、この度ね、はい、私のズーム対談に応じていただいて、こうやってご出演いただいて、速稼塾ですとかね、私、久保哲郎を知ったきっかけっていうのはどのようなものになるでしょうか？ですね、多分、今思い出すに4、5年ぐらい前だと思うんですけど、吉谷さんの動画、はい、吉谷さんありますよね、吉谷さんの動画を、はい、まあ、見てる中で、まあ、当時は吉谷さんと塾生さんの、なんかプロモーションみたいなのを初め僕は見たんですけども、はい、それを見てく中で、関連動画として、久保さんの動画が上がってきたという感じでですね。うん、はい。で、まあ、初めて見た動画がですね、久保さんが、なんか部屋の実況みたいなのなんかしてて、はい。これ私の、ここ部屋ですっていうふうに初め映してたんですけど、はい。実際はトイレだったっていうオチで、なんかそういう動画があって面白い、なんかこの人面白いなという感じで、見続けたっていう感じですかね。なるほど。確かに5年ほど前そんな動画撮った覚えはあります。あれはですね、私が今住んでる家がトイレがでかくてですね。で、はいはいはい、そのトイレの大きさが直前まで私がお金がない頃に住んでいたワンルームマンションの大きさだったんですよ。そうです、そうです、そう言ってましたね。はいはい。はい、まあですんでね、あの動画を通じて私が伝えたかったのは、まあ、どんな状態でも、人は望んだ方向に、まあ、歩いていけるってことだと思うんですよ。うん。で、もちろんね、はいはい、私がそうなったからといって、全員に当てはまるとは思いませんけども、ただ、諦めて自分の夢が叶うことはないので、うん、どんな時でも、まあ、願っていれば、その夢は消えることはないのかなっていう、まあ、一つの希望の光ですかね。なるほどですね。やっぱりね、まあ、まあ、私は、今51になりましたけども、40代を過ぎても、自分好みのね、女の子と付き合えるんじゃないかなって希望は持ってたんですよ。うんうん、はい。まあ、そんな身の程知らずの私でもね、なんとかなったかなというところもありますし、うんうん、別に女性だけじゃなくてもね、どんなことでも諦めてうまくいくことは私はないと思うんで、そうですね。諦めずに願っていることってのは自由ですから、もっともっと自由なね、自分の思い通りになるはずだっていうふうな気持ちはなくさないでほしいなっていうところありますね。はい。
まあ、そういう願いを込めてトイレからね、ちょっとつかみを放送してみたということですかね。あれはかなりインパクトがありましたね。ありがとうございます。トイレだったんかいっていうちょっとツッコミを入れましたけど、はい、まあでもおかげさまでああいう動画も一つご縁になってですね、今日に続いたのかなと思うと、まあ、非常にね、私のいろんな動画を撮ってよかったなっていうところもありますんで、これからね、皆さんもこの放送を見てらっしゃる方も YouTube を活用して思いもしないような出会いや思いもしないようなチャンスがあるというふうにね、思っていただければ幸いでございます。それでね、義乳特選隊赤のやつさんね、今日は生活保護をテーマにお話をさせていただこうと思ってますけども、はい、あの赤のやつさんは生活保護を今受給されてるっていう形でよろしかったですか？はい、そうですね、うん、生活保護は、去年の春頃からだったので、うん、はい、まあ、1年半ぐらいですかね、うん、あ、じゃあ1年半ほどその生活保護を受給されていて今受給中と。それ以前には、はい、生活保護をお考えになったこととかあったんですか？それ以前はですね、生活保護っていうのを考えたことがなくて、まあ、あのその前の1年間っていうのは、うん、まあ、あの借金をしてですね、うん、まあ、1年間やり過ごしてたっていう感じの生活がありまして、うん、あの社会福祉協議会っていうところから生活福祉資金っていうのを借りながら、はい、うん、1年間ちょっと仕事がな、まあ、コロナで仕事がなくなったのをきっかけにこう仕事を探しながら生活してたんですけども、はい、それもちょっとそこをつきまして、はい、ちょっと返せる見込みがちょっとなくなってきまして、それで生活保護を考えるっていうふうに至りましたね。はい、ありがとうございます。あのとかく生活保護を受けているとなると、それがなかなかね、はい、公にこう表現できなかったりとか、ともすれば嫌な目にあったりとかするってことが私もね想定されるんですけども、その話も今日は後ほどさせていただこうかと思いますが、はい、今ね生活保護を受けてらっしゃって、こんな質問はねちょっとね変化球だと思いますけども、生活保護はいつ頃まで今後ね受け取る見込みでしょうか？ですね、2年間、2年間と決めてまして、はい、でちょっとあのその2年間っていう数字に根拠はないんですけども、うん、どこかで区切りをつけなきゃいけないっていうことで、うん、はい、まあ、2年でいうと僕がちょっと45歳になる時なんで、はい、まあ、それを区切りにというふうには自分では決めてます。ということは2年ぐらい、まあ、2年とは決まったわけではないけども、おおむね2年ぐらいでまた新しい人生のきっかけを掴んでいきたいなという、はい、まあ、やっぱ希望は持ってるってことなんですかね。希望は持ってるということですね、うん、はい、で同時にですね、私は生活保護を受け続けても幸せで豊かな人生はあるとは思うんですよ。ただその方法は、はいはいはい、あの生活保護を受給していない人が例えばね、仕事をして給料をたくさんもらってっていうものよりは限られてるかもしれませんけども、うん、でも生活保護を受け続けたからといって塞ぎ込む必要は私もないと思いますし、うん、あのやっぱりね日本国民の一人として権利ですからね、生活保護は。例えば歯医者に行って保険証で多分保険診療3割負担とかだと思うんですよ。それはみんな遠慮なくやってると思うんですよ。歯医者に行って保険証出して3割で、うんうん、なかなか7割は保険で払ってるわけじゃないですか。多分ね、それと同じ感覚で生活保護は当たり前なのに、はい、もらいましたでいいような気はするんですよ。私はそういう気持ちをもっともっとね、うんうんうん、広げていきたいなと思うんですけどね。はい、で、それでね、あの生活保護の話はもうちょっと後に、コアなところを置いといて、はい、まあ、45歳前後ということだったんで今判明しましたけども、はい、あのちなみに好きな女性のタイプってのはどんなものがありますか？好きな女性のタイプですか、はい、好きな女性のタイプ、まあなんでしょうね、まあ、見た目で言うと、うん、まあ、髪型は、はい、な短い方がいいですね、ショートボブみたいな、はいはい、肩ぐらいまで、うんうん、なんかいいかなと、はい、で僕身長173センチなんで、うんうん、僕とまあビジュアル的にこうな照らし合わせると、うん、まあ、150から160くらいの身長の方がちょうど合うかなみたいな感じは思いますね。はいはい、で、はいはい、なんでしょう、うん、女性って、うん、可愛い系と綺麗系っていると思うんですよ。あ、そうですね、はい、で僕可愛い系ですかね。おお、可愛い系、まあまあ、はい。いや、多いと思いますよ。可愛い女の子が好きみたいな。女の子自身も、うんうん、女性自身も、いつまでも可愛くいたいっていうふうに思ってらっしゃるんじゃないですかね。
そうですね。あとやっぱ女性ではね、やっぱスポーツマンとか、文系とかね、なんかお料理好きとか、なんかいろいろあると思いますけども、そんな形で、こういう女の子だったら俺うまくやっていけそうみたいななんかあります？ああ、そうですね。なんかかしこまってないで、ちょっと砕けた感じの女性で、ちょっとたまにずっこけちゃうようなところがあるような、はい、そんな感じの女性がいいですかね。ということなんでね、そういう女性も、たくさん、このね、出会いがある中で見つかるかもしれませんので、ぜひね、YouTube 活動を一生懸命されて、YouTube の中で、素敵な女性と出会ってもらいたいなっていうところもありますけども、まあ、これは出会いなんでね、私もいろんな恋愛をする中で、まあ、ほとんどがダメだったということがあります。まあ、当たり前ですけどもね、100人であったら100人と別れたからこそ、一人に決まるっていうところがありますんで、まあ、私の場合は今、ありがたいことに結婚生活を送らせてもらってね、もう、他の女性には目もくれないようになったわけなんですけども、やっぱりね、目移りは随分長い間したんですよ。いや、本当にけしからんなと思っていたわけなんですけども、でも、好きな女の子と付き合おうかなとか、出会おうかなと思っても、それなりに男性側としても揃えないといけないものっていうのがあると思うんですけども、やっぱその一つが、まあ、収入ですよね。経済的な自由度がなければ、なかなか男性のたくましさとか男性的な魅力っていうのには気づいてもらえないところがあって、もしお金的に厳しいっていう状態なら、他に強い特徴を持たなければ、やっぱり女性もね、幸せになりたくって恋愛や結婚とかをするわけですから、ますます状態が悪くなる人とはね、好き好んで付き合うっていうそういう奇特な女性はいないと思いますんで、多分これ生活保護を受けてらっしゃる方でも、恋愛をしたいなとかね、恋に落ちたいな、って思いながらも、なかなか外食のお金がなかったりとか、出会いのチャンスがなかったり、そもそも、異性と出会うことに物怖じしたり、もっと言えばですね、今日趣味の話を冒頭にさせてもらったんですけども、多分趣味っていうのも、どうしても一人でやる趣味になってしまって、何人かでやる趣味ってそれなりに予算がかかったり、まあ、場合によっては遠くに行かなくちゃいけなかったりとか言って、二の足を踏むことが多いんじゃないかなと思うんですけども、これ、赤のやつさんは趣味に関しましては、やっぱり一人でやる趣味の方がやっぱ多い感じですか、はい、今、その1年、2年ぐらい。そうですね。やっぱり先ほどもちょっと言いましたけども、一人カラオケっていうのも、まあ、これはちょっと生活保護の時期とは全然違うんですけども、うん、やっぱ一人でやるものですし、うん、やっぱ YouTube も、まあ、一人で黙々と見るだけっていう感じで、うん、やっぱりその人とのつながりっていうのはちょっと、まあ、避けてるところはあるかもしれないですね、うん、少しは、はい。というと、これは生活保護とか何とか関係なく、赤のやつさんご自身がどちらかというと、まあ、一人なり少人数でやる趣味の方が、性に合ってるみたいな感じで思ったらいいですかね。そうですかね。うん、なるほど。まあ、大勢でやる趣味って言えばね、例えばサッカーみたいなスポーツとかね、まあ、それからツーリングでバイクでね、うんうんうん、10人、20人群れをなしてみたいなね。まあ、半分暴走族みたいな感じのがありますけども、私もどちらかというとね、大人数っていうのはなかなかやるチャンスがなくって、なんですかね、会社員だった頃っていうのはね、50人規模の飲み会っていうのは結構あったんですけども、でも、それを離れるとどうしても年齢とともに、だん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 小さい集団に私たちは依存するようになるのかなって気はするんですよね。まあ、特に私今はね、誰かと何かをするってことはそういえばないなと思ってね、なんかこうやって話を聞きながら、お前はどうなんだみたいに自分に問いただしてみると、いや私こそね、趣味はなんか完全一人でやることばっかりになってしまってね、なんか暗くなってきたなっていうね、そんなことがありますけども、でも一人の趣味っていうのは結構今充実してて楽しいものが多いんでね、その人がまあ YouTube だと思うんですよ。私も YouTube を見てればね、本当時間が経つの忘れちゃったりとか、それから投稿も好きなんでね、もういろんな動画を上げてしまってね、もう収集がつかなくなってるところなんですけども、赤のやつさんも YouTube 活動をされてると思うんですけども、やっぱり動画投稿って楽しいもんです？はい、動画投稿楽しいですね。うん、まあ楽しいばっかりじゃないですけども、うん、投稿して、その反応を見るっていうのはすごく楽しくて、うんうん、コメントが来たり、再生数が上がったり、アナリティクスを見たり、はい、っていうのはすごく楽しい部分がありますし、うん、ただ一方で、うん、編集さんとか、うん、まあ編集ほとんどしない動画っていうのは楽なんですけども、うん、ちょっと編集を入れたり文字を入れたりするっていうのはなかなか大変で、億劫だなっていうちょっと思うときありますね。確かにそれありますね。
や、しかしね、この生活保護であろうとも、収入が低かろうとも、YouTube っていうのは、まあ、基本的にお金かかんないわけじゃないですか。そうですね。で、それでいて投稿して自分の知名度を広げることができたりとか、一定の影響力を持ったりとか、ファンを抱えることもできたりとかすると思うんですよね。さらにプラスして、今、赤野さんが言われたように、編集ってのはもう完全にこれね、新しいスキルですから、例えば昭和40年代生まれの人っていうのは今ね、だいたい40代とか50代お過ごしになってると思うんですけども、ほとんどの人が動画の編集なんてできないし、これからもやらないと思うんですよ。で、その中で動画編集を自分なりにだけでもやった人って1枚2枚上手だと思うんですよね。まあそういう意味で、この YouTube ってのに特化して長けているってのも、きっとこれからの時代に必要なスキルを身につけてるってことなんじゃないかなという私は思うんですよね。まあそれは私の感想なんですけども、これ技術、赤野さんにね、次にね、お伺いしたかったのは、多分今、使える、自由に使えるお金っていうのはそんなにたくさんはないと思うんですよね。正直言って。でも仮にですよ。仮に何に使ってもいい。その代わり今日中に使わないと没収されてしまうっていう100万円があったら、今日何に使おうと思います？ 100 万円ですよね。100 万ですね。100万あったら、僕は、Apple 製品を買いますね。ああ、もう100万で買えるだけ。Apple 製品を、揃えたいですね。やっぱ Apple 製品ってこう、揃えてなんぼっていうところがあるじゃないですか。こう使いかっ勝こ手いい。というか。それで、まあ、100万に収まる範囲内で、まあ、それぞれのものって、ちょっと高いスペック買うとすぐ100万って超えちゃうと思うんで、Apple 製そう品なんのです場合。よね。はい。だからそれで収まるように、Apple、まあ、MacBook、iPad、Apple Watch、iPhone とか、そういうふうに揃えたいですね。素晴らしいですね。100万円あったらどうしますかって聞いて、すぐに使い道が決まる方って、100万稼げるようになるんですよ。ですね、それはね、もう、Apple 製品が欲しいなって、パッと答えられたんで、いずれ手に入ると思いますから、まあ、それをね、目標に、これからも、ちょっとお金のことに関してね、問題解決を繰り返していただきたいかなと思います。で、逆にこれ、視聴された方の中で、100万円もらって、何に使おうかな、って、いまだに答えが出てない方は、お金が稼げない可能性高いですからね。お金って稼いで貯金口座に入れて終わりじゃなくて、稼ぐってのは単なる手段ですから、じゃあそれで何が欲しいのか何をしたいのかってことが決まらないと、お金を稼ぐモチベーションってそんなに高くはならないんですよね。まあだから、私たちもね、稼ぐってことを言うんですけども、結局は、何らかのね、自由を求めてお金を手にしたいはずなんですよ。例えば今の不自由を何とか払拭したくって、仕事を辞めたい、リタイアしたいから、まとまったお金がいるとかね。それから、自分の自由を制限している、何らかの問題があるから、お金で解決したいとかね。その困った状態にあることをお金で解決したい。もしくは、自分の欲望や物欲がはっきりしてるんだけども、お金がないから、それを叶えられないっていうね、フラストレーションが最も大きなモチベーションになると思いますんで、この放送を聞いてらっしゃる方もね、100万程度使い切れないぐらいじゃお金は稼げないですよ。というふうにね。まあ今日は速稼塾の塾長としてちょっとね、叱咤激励させていただこうかと思います。で、次の質問が本題になるんですけども、生活保護を今受けてらっしゃると思いますけども、私はね、生活保護が支給されたら基本的には何に使っても自由だと思うんですよね。例えば、ケオテをしたりね、ギャンブルをしたり、お酒を飲んだり、パチンコをしたり、全然いいと思うんですよ。そうでで、すね、はい。ね、一部の人は、生活保護でパチンコを毎日するなんてって言いますけども、いや、毎日できませんし、毎日やってるとしたら、そのパチンコって相当勝ってるんで、別にそれいいじゃないですかっていうのと、じゃあ、何に使ったらダメでね、何に使ったらいいんだってことを言い出したら、じゃあ、アイドルの DVD 買ったらダメなんですかとかね。やっぱその人が幸せを感じるものってみんな違うと思うんですよ。だからギャンブルをして、いや、生きてるわって思うんだったら、やっぱり、許されてるギャンブルって世の中にあるわけですから、それは自由にやってもらってもいいと思いますし、それこそね、酒かっくらっていい気持ちになるんだったら、その人の人生が一番、いい瞬間を迎えるんだったら、やっぱ許されてる飲酒ってのはやるべきだと思いますし、でね、やっぱ限られたお金で、まあ、異性と付き合いたいと思うんだったら、それを許してくれる異性と大いに付き合って幸せをね、やっぱりこう、感じてもらいたいと思う。だから、生活保護を受けてらっしゃる方が手にするお金ってのは、少なくとも幸せを感じるために、支給されてるっていうのはね、変わらないと思うんですよ。
それが我慢をしたりとか悔しい思いをしたりとか惨めな思いをするためにもらうお金っていう考え方はもう随分と、だから歪んだ考え方でね、多分にそれは働いても十分なお金を得れない人の嫉妬がすごく入っていて、それはそれで気持ちがわかるんでね、やっぱ働いてもお金がもらえない、その問題はそれで解決しないといけないと思いますけども、なぜかね、そのブラック労働をしたりとか、きつい仕事をせざるを得ない人が、生活保護の人に、何らかのね、攻撃を向けるのはちょっと私は違うとは思うんですよ。で、この話しだすとまたね、お前が言うなって怒られそうなんで、この辺にしようと思いますけども、仮に生活保護の支給金額が私の言うようなね、37万ぐらいね、30万とか、35万とか、うん、このぐらいの金額だったら、実際に生活保護を受けてらっしゃる方の暮らしは、どういうふうに変わるっていうふうに思います？まあ、37万ってことは、うん、今もらってる、その、費用、まあ、住宅扶助と生活扶助って、はい、の額の3倍以上なんで、うん、これは本当に、なんでしょうね、消費、まあ、まず消費は絶対回りますよね。そうですね。さっきトリクルアップの話が出ましたけど、うんうん、消費と、あと貯蓄というか貯金が同時にできるというか、うんうん、やっぱ生活保護をする上で、まあ、その37万をもらって次のステップにどう行くかっていうのはその人次第ですけども、うん、次のステップに行くにも貯蓄、貯金しておくっていうのもある程度大事ですし、うんうん、消費を回すっていうのも社会のためっていうよりは自分のために消費するっていうのも大事なので、大事。うん、とっても大事なので、その両方が、回ってできるっていうのはすごくいいことだし、気持ちとしてだいぶ楽ですよね。単純に。うん、37万あると、はい。うん。で、時間が、お金があるってことは時間が短縮されるってことなんで、あらゆることで。はい。で、時間もできるっていうことで、その余裕がすごく自分にとっていい方に向かうと思いますね。うん。うん。そうですよね。で、うん、私がね、常々思うのは、その生活保護を受けてらっしゃる方が、今ね、例えば10万とか15万で受けてらっしゃるとしたら、とてもじゃないけども、近所の飲食店で外食をね、たびたびしたりとかっていうのはなかなかできないと思いますし、それこそ大好きな趣味に打ち込むこともできないと思いますし、習い事をしてスキルアップっていうのも、これまたね、すごく難しいことだと思いますし、人付き合いをしてコーヒー代をちょっと払おうっていうのもなかなかないと思うんですよ。だけど、そうですね、生活保護の支給金額が上がったら、間違いなく生活保護を受けてらっしゃる方の生活圏内にある小さな店とかね、それから事業者さんっていうのは、売上上がって、結果その人たちの給料って上がるって私は思うんですけども、少なくとも生活保護の支給額が上がったからといって、ね、不幸になる人は誰もいないような気がするんですけども、この辺はなんか共感していただけますかね。あ、もう大共感ですね。はい。それもしかしたらね、生活保護を受けてらっしゃる方が、募金にね、100円でも200円でも入れる可能性もあったりとか、あと貯金っていう言葉が出ましたけども、貯金も大いにいいと思うんですよ。貯金っていうのは将来の事業者さんを救うことにもなりますし、万が一の時にね、誰かに、お金で助けるっていうことをできる人が、一人でも二人でも増えることなんじゃないかなと思うんですよ。で、そもそも、カツカツだったらね、その人の状況がどうあろうとも、カツカツだったら、愛情を表現することもできないし、手を差し伸べることもできなかったりするんで、結局この国を貧しくしてるのは、その生活保護の方もそうですしね、所得の低いっていう状態を放置している、まあ、この国の責任も大きいのかなと思ってしまうんですよ。うん、特に生活保護は、もうなんか30年とか40年前に決められた制度が、そのまま維持されていて、今の物価高に合わせるどころか、逆に削減されてるところもあったりとかね。うん、なんか、ね、あまりにもちょっとむごいと言いますか。消費税が上がって、今 10% になってもっと増えようとしてるのに、じゃあ、可処分所得ってやつは生活保護の方はますます切り詰められていって、うん、なんかね、とてもじゃないけども、人の身の暮らしは絶対送れないのかなと思うんですよ。この生活保護の金額の制度設計した人が、まさにね、自分で作った制度の生活保護っていう中で、人間らしい暮らしを送れますか？あなたはそれができますか？っていうふうに聞いたら、多分できないって言うんじゃないかなと思うんですよね。まあそう考えたら、やっぱり健康で文化的な、暮らしをね、最低限の暮らしを送ろうと思ったら、私は30万とか40万ってのは、そんな
バカバカしい金額じゃなくて、そのぐらいは当たり前のような気もしますし、同時にですね、一生懸命働いてらっしゃる方も、今、賃上げ、賃上げって言われてますけども、少なくとも全ての方がこのぐらいの所得が、この日本というね、先進国で一生懸命働いてらっしゃる方ね、それこそこのぐらい受け取れるように、制度がしっかりしていかないといけないのかなと思うんですけども、逆に制度は、暮らしをもっともっとね、痛めつけるものばっかりになってきて、非常に悔しいなと思いがしますね。まあ、ですんで、私はその生活保護を、まあ、この場を借りて言うとね、視聴者さんに言いたいんですけども、生活保護の人を攻撃してる場合じゃないぞと。そもそも生活保護をこれだけね、たくさんの人が受給しないといけなくなってしまった、この国の舵取りはどうなってるんだってところにちょっと怒りを向けたいなと。まあ、あんまり言うとこれ政治活動になっちゃいますんで、この辺にしときますけども。はい。まあ、ちょっとね、赤のやつさんに話を振り向けさせてもらいますけども、赤のやつさんのお考えの中で、生活保護をどんどん利用してもらいたいっていうね、そんなお気持ちがあるってことをこの前ちょっと聞いたんですけども、はい。具体的にどうやったら生活保護をもっとね、利用していただけるようになるっていうふうに、なんかお考えありましたら聞かせていただきたいと思いますが、どうでしょうか。まあ、おそらくなんですけども、この生活保護の、まあ、正しい知識というか、まあ、内情というか、どういうふうな仕組みになってるかとか、どういうふうにしたら受けられ、まあ、水際作戦がこう回避して申請できるかとか、あと、まあ、どんな、先ほど言った生活扶助、住宅扶助以外にも、いろんな一時金とか、一時扶助とかがあるっていう、そういういろんな事実を、知ってもらって、そういう知、なんていうんですかね、そういうものを周知させること。うん。まあ、そのために、まあ、僕はまあ、そんな大義名分じゃないですけど、そういうのもあって、発信活動してるっていうのもあるんですよね。うん、うん。そう、なので、みんなちゃんと知ってほしいっていうところですかね。その正しい、その生活保護の情報を知ってほしいっていうところがあります。なるほどね。はい。ありがとうございます。でも実際は生活保護を自らが受けるような立場にならないと、多分多くの方が生活保護に興味すら持てないと思うんですよね。で、その上で、ね、生活保護の情報を知らないといけないっていうことよりも、もっともっと自分の身の回りにあることから情報収集していくと、とても生活保護の情報を余裕な時間で持とうかなっていうふうになかなかね、優先順位が結びつかないと思うんで、やっぱ私たち、まあ、YouTube で発信活動してるものとしたら、どんな時にその生活保護っていうのがね、役に立っていくのかとか、生活保護の、まあ、いい点悪い点っていうのはいろいろあると思いますけども、誰もが受けれる当たり前の権利なんだってこととかね、いろいろと言い方を設けていきたいなと思いますよね。うん、私はもういつも例に出すのがさっきみたいに、歯医者に行くときに保険証使うでしょ、それと同じレベルで生活保護は使えばいいんですよぐらいのことをね、話すことは多くなってきたんですけども、あ、うん、ちょっと待ってください。今ね、コメントをね、何件か入れていただいてるんで、はい、その辺読まさせてもらいます。はい。ちょっと前の話題になりますけども、YouTube の動画編集はめんどくさい作業ですって書かれてたりとかします。結構手間がかかるんですね。だ編集が好きって方もいらっしゃるんで、まあ、そういう方はね、喜びに満ちた労働になると思うんですけども、基本的に動画編集ね、めんどくさい方はめんどくさいですね。めんどくさいですね。うん、はい。それでね、生活保護の支給の増額ではなくて、低所得の人の支給額を上げてほしいですというふうになってますね。これはね、すぐにできることはすぐやってほしいなっていう賃金の上昇項目があって、例えば看護師さんとか介護士さんとか保育士さんっていうのは、これは政府が給料を決めてるんで、来月からこうしますよって言ったら簡単に上がるんですよね。でもほとんどの仕事ってのは、そのサービスの需要と供給のバランスで倍買ってるものが決まって利益が決まりますんで、どう頑張っても利益が出ない、そういった仕事もあったりするんですよね。でそうなると、それはちょっとね、公的資金の注入ってことになってきて、ちょっと多少複雑になるんですけども、まあ世の中ではね、やっぱこう、低所得であるがゆえにそこでバランスしてしまうってものもあってね、ここはちょっとやるせないところなんですけども、上げればキリがなくないのと時間かかるんでね、今日は具体的には申し上げませんけども、低所得の人の支給額を上げてほしいですっていうのは本当にその通りなんですけども、もしね、さら問いができるとしたら、例えば、どんな職業の人の支給額を上げてほしいのかなってところをね、今コメント書いてくださった、幸子さんに、追加で、
コメント入れていただいたらちょっと幸いでございますんで、まだね、この対談続きますんで、よろしかったら、この職業、この職業って入れていただければ、また今後の私の発信活動の、ね、参考になりますんで、幸いでございます。よろしくお願いします。はい。ではね、話題を、ギニューさん、ガナヤツさんに戻しますけども、生活保護の話題でね、生活保護を一つの生活再建時間として、はい、赤のやつさんも今ね、2年間みたいな区切りをね、設けられたと思いますけども、その生活保護を終わりじゃなくって、一つの生活再建時間、新しいチャンスをつかむための休憩時間とかね、うんうんうん、準備時間として使ってほしいって思いはあると思うんですけども、はい。生活保護からつかめるチャンスにはどんな例があるかなっていうのを考えたときに、何か上がるものがあれば、ちょっと教えていただきたいんですけども、いかがでしょうか。生活保護、まず生活保護を受けて、先ほども言ったんですけど、時間的余裕ができる。金銭的、まあ余裕まではいかないですけども、金銭面としても、サポートされるっていう部分で、まず、なんていうんですかね、僕が考えてるのは、働いて、例えば心を病んじゃったり、働いてて、精神疾患になっちゃったり、まあ、挑戦したけど失敗しちゃったって人が、生活保護に行って、それで、まあ、時間とお金をある程度、こう、担保してもらった時に、できる、その心の余裕っていうのが、まあ、次のチャンスにつながるんじゃないかなって思ってますし、それに、まあ、具体的に言うと、まあ、制度としても、求職者支援制度っていうものもあるし、それで、まあ、何かしら、技能を取得したり、資格を取得したりするっていう時間にも使えると思うんですよね。で、そういう意味で、僕自身はですね、どんなチャンスを得たんだって言われると、ちょっとすいません、わかんないですけど、ちょっとわからないですけど、そういうふうな、今言ったようなチャンスっていうのを、得られる機会になるんじゃないかな、生活保護がそういう機会になるんじゃないかなとは思ってます。なるほど。一つね、チャンスと言ったらまた違うかもしれませんけども、今回、このズーム対談を、赤のやつさんにお願いしようかなと思ったことの一つに、今、現役で生活保護を受給されてるかっていうのがあるんですよ。はいはいはい。で、今この対談を、まあ、チャンスというふうに美化するつもりはないんですけども、でも、やっぱりチャンスの一つだと思うんですよ。こうやってズーム対談をして、視聴者さんがいらっしゃるっていうのは。そうですよね。仮にこれね、赤のやつさんが生活保護を受けてらっしゃらなかったら、私はこのオファー出さなかった可能性があるんですよ。そうですね。だからね、今、生活保護を受けてらっしゃる方に言いたいんですけども、生活保護を受けてる方の意見が聞きたいって方は必ずいらっしゃるんで、もし抵抗がなければ、私は生活保護なんですよっていうのも、一つのチャンスのきっかけになると思います。そうですね。ね、逆にね、億万長者ですっていう人の意見を聞きたいっていうのもね、ありますけども、だからいろんな人がね、いろんなものに関心を持ってますから、じゃあ生活保護だからって言ってね、小さくなって裏通り歩くのはちょっと一昔の前の話で、生活保護だからといってその人の人格が決まってしまうわけでもありませんし、その人の未来や過去っていうのが台無しになるもんでもないと思うんですよ。もう繰り返しますけども、単なる歯医者に行った時に保険証を出したぐらいのものなんで、もっともっとカジュアルにね、生活保護っていうのを考えていただきたいなっていうのが私の切なる願いで、もっと言うと生活保護だからっていうね、人に色を塗らないでほしいなって思うわけですよ。これはもう本当にこれからも訴えかけていきたいんですけども、誰もがなる可能性もありますし、生活保護っていうのは当たり前の権利として国が定めてる、そんなね、制度ですから、その制度を使ったらね、なんか日の目を見ないことになっちゃうみたいなのはやっぱおかしいと思うんですよ。それこそね、犯罪を犯した人が牢屋から出てきて、なんかこう、世間体が悪いみたいなことにもならないと思うんですよね。やっぱりそれなりの段取りを踏んで、堂々と生きていけるチャンスっていうのが、どなたにもあると思いますんで、そういう意味で言うとね、生活保護っていうものに なってしまってっていう言い方も変ですけど、なって、それからね、落ち着いて、今、赤夏さんが言われたように、落ち着いて自分の体制を立て直せる、非常にチャンスの時だなって私は思うんですよね。一生懸命、スポーツで頑張ってらっしゃる方も、どっかで怪我をして、スポーツができなくなるような、例えば1ヶ月とか3ヶ月を送るときに、これでダメだ、終わりなんだっていうふうにならずにですね、やっぱり怪我を治してもう一回自分のステージに立とうとか。で、もしかしたらスポーツはダメかもしれないんだけども、でもそれだったら別のことができるよね。例えばスポーツを頑張ってきた人が、それができなくなってね、怪我とか故障でできなくなって、
自分の人生を見失った時にどうやってサポートするかっていう気持ちが一番わかるのは、そうやってね、自分のやりたいことができなくなっちゃった、事故に遭った人なんじゃないかなと思うんですよ。そういう意味で、赤のやつさんの存在意義の一つとしてね、全部じゃないですよ、存在意義の一つとして、生活保護を受けた人の気持ちっていうのは最もよくわかる方だと思いますし、生活保護になりそうな人の、相談もできると思うんですよ。ね。まあ、そうですね。生活保護っていうのは、自分の体験としてはどういうふうになってしまったのか。例えば、2年前とか3年前、考えもしなかったことなんだけども、でも、考えもしないことが起きるのが人生だと思うんでね。それは恥ずかしいことでも悪いことをしてるわけではないんだよっていうような発信をすることによって、生活保護をね、実際に受ける人とか、受けた人とか、過去に受けた人の、まあ、もしね、心のしこりがあるんだとしたら、それをね、もうなくしていきましょうもないけど、みたいなこともできると思うんですよね。で、一部その、自己責任が好きな人って、やっぱり生活保護を受けてる人っていうのに、やっぱりこう厳しい目を向けることもあると思うんでね。だけどもやっぱりそうじゃないんだってことを、まあ、言い続けることによって、人の気持ちって変えていくことができると思いますし、もっと言うと、そういう人の気持ちが変わらなければ、共感する人だけでね、やっぱり生きていけばいいと思いますんで、やっぱりこう、厳しい意見を言う人とか、まあ、アンチ的なね、メッセージを送る人のことは、まあ、ちょっと遠ざけていくっていうんですかね。気にしないって言っても気になるものはしょうがないんでね。まあ、私は。なんか、先ほどちょっと話出ましたけど、手取り12万、13万の方、ここの賃金を上げてほしいっていう話出ましたけど、ここの層の、まあ、ちょっとこれは偏見入ってますけども、そこの層の人たちが、その生活保護を攻撃するっていうのはちょっとあると思うんですよね。要は生活保護の人がその人たちより可処分所得が多くて、まあ、生活保護の可処分所得って大体20万、月収、手取りで20万の人たちと同じぐらいの感じですから、それがちょっと僕の中では、その人たちにも、もう生活保護を受けてほしいと。生活を受けてくれというふうに、思いますね、すごく。願うというか、もう願いぐらいの感じですね。それはあるな、でもやっぱこう、低所得でね、働いてらっしゃる方も、やっぱり悔しい思いとか嫌な思いしてると思いますけども、ただやっぱりなんか、なんていうのかな、これはちょっとね、気休めになるかもしれませんけども、なんか職場があるって、なんかありがたいことのような気もするんですよね。ああ、確かにそれはありますね。で、自分を少なくとも迎え入れてくれた場所があって、面接を自分で足を運んでね、面接受けに行って合格になってるわけですよ。それはね、生活保護の方の中にはもう精神的に病んでしまって仕事とか考えられない人とかね、人との関わりができない人から見ると、やっぱり一つアドバンテージになるのかなと。まあもちろんね、意にそぐわない仕事をやって手取りも少ないし、もう疲弊してしまってね、もうどうしようもないって方がいらっしゃるんで、単純なもんではないと思いますけども、これは私の勝手な見方になりますけども、なんかやっぱりね、この年末が迫ってきて忘年会がないっていうのはね、なんかこう、俺だけ取り残されてるなみたいな、自由を求めて一人の仕事をしてるのに、なんか、これでいいんでしょうかみたいなね、気持ちになっちゃったりとかしてね、ちょっと複雑なところがあります。はい、ちょっと私のことでね、関係ないこと言いましたけど、コメントの返事が来てますんで、こちらの方読ませていただきます、先ほどのね、低賃金の仕事を何とかしてほしいってことの続きですけども、この職業がというよりは、私は販売業をしています。販売業をしている人間は、介護や看護など、職業はしたくないという声が多いです。でも、景気が悪くて、消費が悪くて、給料は上がらず、夢がない職業になってます。賃金が25万円以下ぐらいの人にあれば良いと思います。確かにね、販売をされてるんですね。はい。37万円が基準なら少ない分37万になればいいなと思いますが、そのくらいの給料の人は嫌な気持ちになりますよね。それぞれ給料の自体支給が良いと思いますね。と、はい。なるほど。まあビジネスをね、ちょっと私も10年ほどやってきて思うんですけども、もうそもそもマーケットにね、もう求められてない商品とかサービスっていうのがあるっていうのも現実あるんですよ。例えば今ポケベルって一生懸命頑張っても売れないし、売ったところで多分給料安いと思うんですよね。だから今自分が扱ってる商品がマーケットに必要とされてるのかどうかってことは非常に
給料の多い少ないに関係があると思いますんで、まあ、そこはね、見極めていかないところなのかなと思いますが、反対に求められているのに、給料が安いものもね、介護ですとか、看護などを中心に、保育もそうですけどね、やっぱ世の中にあるんですよね。まあ、ちょっと前に聞いたんですけども、自衛隊員が給料が安いっていうのね、私は本当初めて知りましたよ。なんか具体的に、その初任給が15万とか16万とかでやってるらしいんで、ちょっとそれはあまりにもひどいなと思いましたけどね。それはひどいです。うん。だからあれは国の制度で決められるんで、需要と供給のバランスとか関係ないんですよね。うん、でも民間の仕事って結局は、お客様がいないところにはどうしても給料が安くなってしまって、どれだけ頑張っても収入にならないよっていうのがやっぱ存在してしまうんでね。だからそこは、ちょっとね、マーケットもうそろそろ終わっていくのか、それとも、伸び盛りのマーケットものをね、もっともっと認知させていくのかっていうことにもなると思いますけども、この辺はね、確かに貴重なご意見だったんで、私もね、これをもっと誤解なく世の中に広めていきたいなっていう気持ちになりましたけども、少なくとも介護とか看護っていうのはね、もっともっと賃金増やさないといけないでしょうね。うんうんうん、で、販売業っていうのも、結局その、営業職とか販売業っていうのは、やっぱ得意な人っていうのは少ないんですよね。物を売るのが得意な人って。だから物を売るのが得意な人はものすごいコミッションもらうわけなんですよ。だから、これね、販売は何を売るかにもよるんですけども、そうですね。必要なものを売ってるのに、給料が安いってところはなんとか是正してほしいなっていうところがありますね、かなり。ね。なんだろうね。何が。なんか、久保さん、石売ってたっていう話があります。ああ、ね、石ね。はい。あれあれはニーズを無理やり作ったんですよ。石を売った話、ハワイで石を売った話。ハワイですね、そうそうそう、はい。あれはね、ちょっと続きがあってね。ええ。ハワイで石を売った話はもう何回かしてるんでご存知の方も多いと思いますけども、まあ観光客目当てに、観光で行った私が日本人相手に石を売ったって話なんですけども、それはちょっと今回は割愛させてもらってね。実はね、東京の代々木公園で、公園に落ちてる石を売ったことがあるんですよ。うん、ああ、日本でですね。はい、この話を今日はさせてもらいますね。まあ、それはですね、はいはい、私の速稼塾の、そのオフ会で東京に行った時に、ハワイで石を売った話がなんか盛り上がったんで、だったら今ここで私も売ってみましょうかって、ちょっと調子に乗って言ったんですよ。おう。それが代々木公園に、まあ、20人弱ちょっとね、塾生さんがいらっしゃって、その人たちの前で売ったらどうかなと思って、私がちょっとね、ハッタリをかましてみたんですけども、実際に売れたんですよ。あ、そうなんですか。うん。それはね、どうやって売ったかっていうと、まあ、公園に落ちてる石を、その辺の人にね、仲良くなって、こう、売ってみたんですよ。300円です。そしたら、はい、なんでそこに今落ちてる石をね、買わないといけないんだって話になって、冗談かと思ったらしいんです、その方が。ちょっと名前も知らない方だったんですけど、うんうん、その場で会った方ですからね。で、私はこう言ったんですよ。この300円の石、確かにそこに落ちてる石ですけども、その落ちてる石を、この速稼塾の久保っていうよくわかんない人がね、300円だって売ってきた、そして300円を払って300円で石を買いましたっていう体験は、この後あなたの人生に大きくプラスになりますよって言ったら、確かにねっていう話になってきたんですよ。なるほど。で、その方は、いや、この前さ、落ちてる石をさ、いきなり拾い上げて300円で売りつける、なんか速稼塾の久保ってやつがいたんだよって話していいですかって言ったら、買いますって言ってくれたんですよ。すごい話。で、さらにもう一個ね、拾ってきて、もう一個買いませんかって言って、買ってもらったんですよ。合計2個600円で。600円で。うん、つまり、それは、こんな妙な体験を俺はしてしまったというふうなことに600円使ったっていうね。まあ、600円って言ったら知名度でも何でもないお金なんで、いただいたんですけども、結局私は皆さんの目の前でね、お金で石を売るってことも成功したし、お金で石を買った人もね、その妙な体験をこれから人生が続く限り、いろんな人にね、一発芸として話せるじゃないかっていうことで私は売ったんですよ。今話してますもんね。そうそうそう。ですんで多分ね、その300円で2個の石を売った人ってのはね、その石を持って帰って捨てたかどうか知らないですけども、多分捨てたと思うんですよ。でもその体験は多分ずっと人に話すと思うんですよね。いや、俺詐欺にかかってさ、石を300円で買ったんだよ。しかも2個みたいな感じで、つかみ OK じゃないですか。何その話って言ったら、速稼塾の久保っていうネットビジネスやってるやつがオフ会でね、いきなり話しかけてきて、石を売れ、買ってくれって言うから、買っちゃったよ。
で、なんで買ったのって言ったら、その体験は多分他の人にはできないことだからって言ったら、そんな気になって、ね、買ってしまったんだっていうふうに言ってくれたら、多分、すごく面白い、その人のね、宝話として、生涯に花を咲かせるんじゃないかなと、私はね、思ったんですけど、その人はそれに共感して買ってくれたってことなんです。確かにその人の中でも、ずっとネタになりますからね、その話が。そう、そのネタの仕入れに600円使った。600円と。なるほど。そう考えたら安くないですかって言ったら、まあその人確かにっていうふうな感じで、まあまあお金払ってくれたんですけどね。だこれっていうのは多分ね、落ちてる石を人に売るなんてことは多分、生涯できない体験だと思うんですよ。売るのも買うのもないですよね。そうそうないですよね。だからこういう発想がビジネスなんですよって私は思ってるんですよ。うん、で仮に売れなくてもこのネタをずっと使えるじゃないですか。結果売れなかったんだけどねって言っても、その発想はないよねって思わせることができるんですよ、多くの人に。でそれが何を生むかっていうと、この発想が手に入るんだったら速稼塾に入ろうかなと思うわけです。だから別の例で言うとね、 NHK のその販売員の方、契約の方っていうのはもう最近来なくなったっていう話ですけども、 NHK の契約を求めるね、あの訪問販売の人が来た時に何をするかなんですよね。あ、NHK だから手よく追い返そうかなっていう風なノウハウは多くの方が持ってると思いますけども、じゃあ NHK の集金に来た人にね、逆に速稼塾を売るみたいなことをやってるのは私ぐらいのもんだと思うんですよ。NHK の契約の話をちょっと中入ってお茶でも飲みませんかって言って、NHK のね、番組のことを話したりとか、ぶっちゃけ NHK の集金って人に嫌われて嫌でしょって言ったら、いや、むちゃくちゃ嫌ですよって言うからね。僕はサインしますよ。その代わり、私は速稼塾ってのやってるんで、こっちの話も聞いてもらえますかって言って売るみたいなことするんですよね。はい。まあ、こういうふうな、ね。そういうことしてたんですね。あ、これはね、売れるんですよ、本当に。で、これね、二つぐらいポイントがあって、一つはね、多くの方は集客に困ってるんですよね。お客さんが来ない。話を聞いてくれても聞いてくれないんです。でも NHK の人って向こうから来るじゃん。向こうから来てくれる。そうですね。向こうから来てくれるっていう。で、しかも NHK の契約したら、もうノルマ一件ね、クリアするんで、その話ぐらい聞いてくれますよ。それが一つ目のポイント。ね、もう一つのポイントは、NHK の集金委託を受けてる人って、どっちにしても長いことその仕事はできないんですよ。だから、3ヶ月とか半年したら、会社辞めてね、NHK の集金業務から離れるんですよ。やっぱストレスに溜めてて、ノルマはなかなか立つ。辞めたらどうするかって言ったら、そういえば、あの時契約してくれた久保っていう人が、一人で稼ぐネットビジネスやってるって言ってたな、名刺もらったし行ってみるかってなるんですよ。ああ、なるほどね。そうですね。実際来てくれるんですよ。来てくれて、私だったら、NHK の集金人さんさえこうやってセールスかけるわけですから、あなたも売れるようになりますよ。ネットビジネスやりましょうかってなるんですよ。やっぱり契約っていうか、こっちも契約 NHK でしたって恩もありますし、それから当面の仕事がないその人はね、じゃあネットビジネスにかけてみようかなとかになるわけですよね。それをうまいこと、お茶飲みませんかっていう時に、まあ、囲っていくわけですよ。まあ、私毎日暇なんで、セールスの人の話聞くのが好きなんですって言ったら、ああ、本当にこの人暇そうだな、羨ましいなってなるわけですよ。はい。変わってるんですね。で、はい、ぶっちゃけそれってね、営業に来る人ってお金が欲しくって、で、豊かな暮らしを当面は遅れてないんで、いい仕事があったらやりたいと思ってるんですよね。まあ、ですんで、そこにあなたの仕事を、ね、私と一緒に作りませんかっていうような提案をするって形なんです。なるほどね。はい。あ、リノアちゃん、ラッキーストーンですよ。ね、すべてがラッキーストーン。ああ、そう、ラッキーストーンですね。はい。ありがとうございます。ちょっとね、じゃあ雑談が過ぎましたけども、そろそろね、あと残りも10分になってきましたんで、話をまとめていこうと思いますけども、赤のやつさんは、生活保護のことをもっと知ってほしいっていうことだったんですけども、はい。具体的に、生活保護の何を知ってほしいと思ってます？まあ、2点か3点ぐらいにまとめていたらいいと思いますけども、例えば生活保護は、実はそんなにね、余裕のある暮らしじゃないし、うん、もう、これじゃ全然足りないよ、っていうことなのかもしれませんし、生活保護でもこういう楽しみありますよとか、こういったコミュニティは、私も入らせてもらってますよとか、生活保護を受けてるからこそ見えてる世界がやっぱあるんですよとかね、今まで気づかなかったことに気づけるようになりましたとか、私は生活保護を実際受けてないんで、生活保護のこれとこれとこれみたいなポイントっていうのは浮かばないんですけども、赤のやつさんから見てね、生活保護のことについて、
あ、これは知った方がいいよみたいなことがあったら何点か教えていただきたいんですけども、いかがでしょうか。はい、まずですね、生活保護を、まあ、語るときというか、そういう話が出たときに、大体その、さっきも話出てましたけど、住宅扶助と生活扶助っていう、家賃分と生活費っていうものだけで語られがちなんですよね。それが大体11万とか、10万とか11万なんで、少ないなとか、ひもじいなっていう話になるんですけど、先ほど久保さんが言われた通り37万あったらもう御の字なんですけど、生活保護は。御の字なんですけども、ただ、今の状態、今の生活保護の状況でも、その生活扶助と住宅扶助以外にも、一時扶助って言って、いろんなお金が出るんですよね。例えば、その、引っ越し費用だったり、入学準備金だったり、あと、出産の諸費用だったり、まあ、ちょっと上げるときりないんですけど、いろいろ本当にあって、で、さらに言うと、医療費がゼロ、まあ、年金保険料もゼロ、で、税金は消費税ぐらいですよね。払ってるのは消費税ぐらいだし、まあ、消費税高いですけどね。あと、NHK も免除、水道代も地域によってはゼロとか、そういうのは、まあ、いろいろあって、まあ、ちょっと何回か話出てますけど、可処分所得も、相当多い、まあ、16万数千円とかになるんですけど、うん、まあ、それは少ないっちゃ少ないんですけど、うん、そこを知らない人っていうのはかなり多いと思うんですよね。うんうんうん、そう、だからそういう部分を知ってほしいっていうのがまず1点と、うん、でもう1点は、その、結構問題になってる、その水際作戦って言って、はい、生活保護を断られるっていう状況がすごくあって、うん、それも本当に、その、何もわからない人は、まず相談しに行ってしまうんですよね、うんうん。で、相談しに行った人たちを断るっていう、相談する、しに来た人たちを追い返すっていうことは役所はできるんですけど、うん、申請をしに行った人を追い返すっていうことは基本的にできないんですよ。ああ。そう。だから、初めから申請をしに行くつもりで行くと、かなりその、水際作戦っていうのが解決できるっていう、そういう基本的な情報も知ってほしいっていうのが2点目ですね。うん、で、あとは、うん、もう1点あるんですけど、はい、不正受給ってあるじゃないですか。はい、で、不正受給っていうのがかなりこの、生活保護を語る上でかなりその偏見のもとになってるっていうふうに思うんですけど、うん、はい、この不正受給っていうのは保護費全体の実は 0.4% ほどで、ほとんどないと言っても、まあ、それで言っても155億円ぐらいはあるんですけど、うん、全体からするとそのぐらいはあるんですけど、うん、0.4% っていうすごく少ない、パーセントなんですよね。うん、で、その中で本当に、悪意を持って、不正受給をやろうっていう人はもっと少ないんですよ。うん、大概不正受給っていうと、知らなかったとか、うん、忘れてたとか、申請を。でそういうので不正受給っていうのが出てくるっていうパターンもあるんで、それをあたかもその1、なんか1割不正受給ありますよ、3割ありますよ、みたいな感じで言う、まあこれ多分メディアの問題だと思うんですけど、そういう部分の誤解もできれば解きたいっていうのはありますね。その3点ですかね。はい。はい、そうですね。私も確かになって思うことがこの3点にはまとめられてると思います。非常にいいご指摘だと思います。うん、特にね、その、不正受給に関しましては、私常々思うんですけども、受給する人が不正というよりも、それをやすやすと通してしまった役所の方に手続きの不備があるんじゃないかなと思います。そうですね。うんうんうん、で、やっぱり生活保護の、その、申請ってのは、慣れてる方とね、不慣れな方に差ができるっていうのはまたおかしい話だと思うんですよ。うんうんうん、上手な人が通るみたいな試験じゃないわけですからね。そうですね。そもそも生活に困った人って書類を書く知識もない場合が多いんで、そういう人にはやっぱり係員の方がね、手ほどきしていただいて、どうやったら通るようになるかってことを、やっぱりこう、うん、まあ、どっちかっていうと相談に応じてほしいなと思います。そのぐらいのことができて、ね、やっぱり役所の受付の人なんじゃないかなと思うんですけどね。うん、それからね、ちょっとね、私から言うのは厳しい指摘になるかもしれませんけども、肝心なことは、生活保護を受けてる人が、もしね、嫌われてる人が多いとなると、やっぱ反感っていうのは避けられないと思うんで、やっぱ悪いイメージもついちゃうんで、うん、なんかね、そのメディアの問題って言われましたけども、
生活保護でこんな余裕な暮らしを送ってる奴がいるぜみたいなのを、やっぱクローズアップしていったら、情報を受け取る方がね、これはあまりにもひどい報じ方をしてるなっていうふうに、情報を受け取る方が、メディアをやっぱりね、やっぱり選別していかないといけないのかなと思うんですよ。真に受ける方ってのはね、少ないと思うんですけども、うん、そもそも自分以外の人間には何か落ち度があるはずだっていうところから、情報を受け取るとね、やっぱりなーって気持ちになって、責めるのが、なんか公然とね、うん、できるような気持ちにはなっちゃうんで、情報をやっぱり受け取る方が、うん、受け取った時にね、ちょっと待てよっていうふうに思って、正確な判断を下してほしいなと、鵜呑みにせずね、うん。結局そのメディアっていうのは、アクセスが取れるように、視聴率が上がるように、やっぱ商売ですから、演じてるところがあると思うんですよね。でも、じゃあ、生活を受けてる方が、悠々自適な暮らしをね、送ってるかったら、やっぱりそれなりに、何かをね、不完全燃焼で、もっと豊かな暮らしを送りたくって、やっぱ希望もあって、不満があってってことで、多分、うん、まあ、多くの日本国民と同じような葛藤を抱えてらっしゃる仲間なんじゃないかなと思うんですよ。そうですね。働いて得たお金とか、働いてないけども得たお金って、まあ、結局、所得ってそんなに変わらないと思うんで、協力して何ができるのかなっていうふうに考えていくところと、やっぱお互いにね、対立をしないっていうことなんじゃないかなと思うんですよ。やっぱり生活保護の方もいつかね、中には力を取り戻して、同志として同じような、仕事に、なんか、来てくれる可能性もありますし、それから私思うんですけど、生活保護の方の中に埋もれた能力ってものすごいあるんじゃないかなと思うんで、うんうん、そういう方に再起の、社会にもう一回出てね、仕事をするにしても趣味で、活躍するにしても、社会に融合するチャンスを絶対に奪ってはならないと思うんですよ。うん、特に、今ね、頑張って働いていらっしゃる方でもなかなか成果が上がらなくって悔しい思いしてるんで、そういう意味では、まあ、いい仲間になれるんじゃないかなと思うんですけどね。少なくとも足を引っ張り合ってはならないかなってところですかね。はい、コメントありがとうございます、リノアちゃん。赤さんは生活保護を出した時にはどんなライフスタイルを確立したいなど、エレガントな野望はありますか？これはね、ちょっと話されてますね。やっぱりいろいろありますよね、うんうん、ここはね、うん。中にはね、生活保護、いろんな怪我とか精神的なことで、もう慢性的に受けないとしょうがない方もいると思うんでね。必ずしも私は生活保護を脱することがいいことだとは思わないんですよ。生活保護をずっとね、受け続けて、それでその人が一人幸せになるんだったら、それはそれでいいことだと思いますんでね。抜けた後ですかね、抜けた後。うん。ちょっとまだ見えてないですね。すいません。はい。まだ見えてない。多分、徐々に。まとまっていくと思います。そうですね。はい。まあでもね、生活保護、そうですね。出したときね。うん、なんでしょうね。やっぱり、今では思いつかないような、様々な可能性に出会えるんじゃないかなっていうところが、基本的に。そうですね。うん。はい。幸子さん、結局、社会全体が不満足から来ているのではないでしょうか。はい。うん。これはね、社会全体のフラストレーションっていうのも、個人のフラストレーションの集まりでできてるんで、どっちが先なんだろうみたいなね、堂々巡りになってしまうわけなんですけども。確かにそうですね。だってこう、社会が全体が不安だから個人的な不安が来てるっていうのも一つなんですけども、個人の不満の集まりが社会の不満とも言えますからね。どっちなんでしょう、うん、みたいなところですよね。はい。ちなみに、すいません、はい。ちょっと言い忘れてたことがあって、はい、すごく大事な問題だと思ってるんですけど、うん、今、生活保護の補足率っていうのが 20% ぐらいだって言われてるんですよね。うん、ああ、聞いたことあります。そうそうそう、いわゆる、ちゃんと受けれる資格があるのに、うん、受けれてない人が8割いるってことは、これすごく問題だと思うんですよ。うん。うん。うん、で、そういう意味でも、僕はちょっと生活保護のことを知ってほしいし、うん、生活保護を、受けてほしい。受けれる、資格がある人たちにちょっと受けてほしいっていうのがあるのと、うん、あともう一個が、これ、初めに、久保さんもちょっと言われてたと思うんですけど、はい、生活保護っていうのは健康で文化的な最低限度の生活、要は25条の、うん、憲法25条の、もう
もう文言を具現化したような、うん、その制度なんで、うん、その国民の権利であるっていうことはちょっと皆さんに知ってほしいですね。この受けるっていうのは権利なんだっていうのを、うん、ちょっと知っておいてほしいっていうのはあります。その通りですね。はいはい、もう本当に歯医者に行って保険証を出すのと同じでございます。そう、そういうことです。そうですね、それです。わかりやすいと思うんでね。めちゃくちゃわかりやすい、それが。うん、だからね、やっぱこう、補足率って問題ありましたけども、うん、受けれるんだけども、あえて受けない人とか、あと、まあ、もうちょっと来月まで待とうかなとかっていう人もいるかもしれませんけども、うんうん、でもやっぱりね、私が思うのは、なんかその、今、マイナンバーカードとかって、なんか義務化されて強制的に私たち管理されてると思うんですけども、ポジティブなね、使い方をすれば、あ、このマイナンバーカードのナンバーを持ってる人は、毎月の所得が12万しかないから、じゃあ25万プラスを勝手にこっちでしといてあげようかなっていうふうに、国の方がね、勝手にこうね、給付金を手続きなく、そうですね。一番いいんですけどね。うん、プッシュ型で。そうそうそう。うん。まあそうすると、やっぱりこう、仕事のモチベーションとか、収入を上げることの工夫とかっていうので、エネルギーが落ちるかもしれませんけども、私はね、思うのは、だから、給付金をもらって仕事の成果が出なくなってくる人とかモチベーションが落ちる人ってもうそもそもそれでいいんじゃないかなって気がするんですよ。僕もそう思います。それでいいんじゃないかっていう。それでもモチベーションのある人がこうやればいいっていうか、そういう感じもしますよね。うん、そうなんですよね。まあ本当にこれは今までの価値観からすると突飛なことのように思いますけども、じゃあ孫正義さんがね、十分な所得をもらってるからって言って仕事を辞めてますかって言ったら、もうね、うん、自分の生活費とか貯金とか関係なくやってるわけですから。そうですね。まあね、一部の天才を例に出して恐縮なんですけども、うん、なんかね、収入が上がってやる気がなくなるんだったら、じゃあ大企業の部長とか役員の方っていうのを月収100万とか200万もらって仕事をやんなくなるのかって言ったら別にやってますからね。だから、その月収が10万から50万に上がってやる気なくす人は、まあ、そもそもやんなくていいんじゃないかなって期待するんですよ。うんうんうん、お金あげるからもう職場に出てくんなみたいなね。よくありますけども ね、あいつが仕事場に来たらなんか仕事がなんか遅れちゃうよみたいなね。だったらもう来なくていいから毎月30万あげるからねの方が、もしかしたら職場全体の効率上がったりとかね、マーケット全体の効率上がったりしちゃうみたいなね、なんか逆説的な考えがあるわけですけども、ちょっと無茶しすぎですね、この意見はね。まあでも本当、収入がちょっと上がってやる気がなくなる人は、結局仕事で頑張って成果出しても、結局やる気がなくなるんだとしたら、なんかね、同じような気もしないでもないんですけどね。そうですね。あ、なんか面白い意見来てますよ。はい。リノアちゃん、生活保護初心者向きに、赤さんの生活保護無料メルマガなど配信お願いしたいです。生活保護深いですねと書いてますけども。ああ、メルマガ。有料メルマガでいいんじゃないですか、これは。有料メルマガでいいんじゃないですか。ね。毎月3000円ですね、のメルマガで。はい。はい。できればね、有料メルマガでもね、ペイペイで払えるとなんかいいのかなと思いますけども。ああ、なるほどですね。そういうポイント的なこと、話ですね。はい。まあ、ポイントがなぜいいかってことは、ここでは言わないときますけども。勉強になります。はい。ありがとうございます。ではですね、放送もこれでまとめていこうと思いますので、最後ね、一言、赤のやつさんから、今日、視聴してくださった皆さんにメッセージを送りいただいて、終わっていこうかと思います。プラスですね、赤のやつさんがされている YouTube チャンネルともあると思いますので、そちらの紹介の方も合わせてよろしくお願いします。これが最後になります。はい。その前にそう、先ほどもね、ちょっと言ったんですけども、その、生活保護っていうのは、生活保護法に守られてますし、それに憲法25条の変更で文化的な最低限度の生活を営む権利を有するっていう言葉を具現化した、制度になってます。国民誰もが、受けれる権利であって、で、さらに、皆さんがね、思うより、いくばくかですけど、多くもらえます。で、そして時間の余裕も、お金の余裕もできて、次のステップに行くための準備っていうのはできますんで、ぜひ、
多分受ける側のね、若い人に僕は受けてほしいんですけど、その若い受ける側にも、受けようとする側にも、今受けようかなって思ってる人側にも、偏見っていうのがあるような気がします。なので、そこをちょっと僕もいろいろ周知していくために、YouTube チャンネルを、やってます。名前は、生ポの赤のやつ。ちょっと生ポって使っちゃってるんですけど、生ポの赤のやつっていう、YouTube チャンネルでやってます。僕の生活保護の、経験をもとに、生活保護の制度のこととか、暮らしのこととか、生活保護でのお金のこととか、まあ、それ以外でも雑談、漫談、どうでもいい話とかね、いろいろ様々な切り口から、おしゃべりしていくっていうものをやってますし、さらにその他にもいろんな企画やったり、あとライブとかもね、定期的にやってますんで、ぜひ、チャンネル登録していただきたいし、ライブも見に来てほしいなと思います。はい。じゃあ、以上で、今日はね、なんかまだまだね、話し足りないことがあるんですけども、まあ、次の講釈にさせていただきましょう。今日は1時間お付き合いいただきまして、皆さんありがとうございます。ありがとうございました。赤野さんも非常に聞きやすい声で、楽しかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいです。またね、こういう機会がありましたら、聞いていただきたいなと思いますし、また同じようにね、生活保護で、これは言いたいぜって方がね、ありましたら、意見は自由です。生活保護について、嫌な思いを持っている方もね、ぜひ打ち明けてほしいと思いますし、そういった人の声をね、特に否定するつもりはありませんので、とりあえず生活保護に関するいろんな方の考え、いいことも悪いことも集めていきたいと思いますので、ご協力をよろしくお願いします。はい。それではね、今日は以上です。赤野さんありがとうございました。皆さんもお疲れ様でした。ありがとうございました。はい。ではまたよろしくお願いします。します。ごきげんよう。バイナラ。バイナラ。ならいば。